東海地方の子連れ家族旅行にもおすすめのホテル旅館15選、ジャラン編集部が15の施設をピックアップ。今回は私ジャラン編集部の三田村が詳しくご紹介いたします。温泉やテーマパーク、アウトドアなど家族の楽しい思い出を作りに出かけませんか？今回は名古屋や伊豆など東海地方で家族みんなで楽しめる宿泊施設をご紹介します。まず1軒目は遊園地併設の浜名湖畔にある温泉リゾート、ホテルウェルシーズン浜名湖。湖や庭園を望む客室に温泉、敷地内のさまざまな施設でゆっくり過ごせます。2023年6月にはミキハウス子育て総研の主催するウェルカムベビーのお宿に認定されました。赤ちゃんや小さな子供連れ向けの客室にはあらかじめ便利な備品が揃っているだけではなく、ベビー&キッズアメニティステーションから必要なものを好きな時に好きなだけ借りることができます。また0歳から未就学児向けの宿泊者専用キッズスペースコトッコ広場もオープンしました。そして遊園地浜名湖パルパルや湖上を渡る寒山寺ロープウェイ、オルゴールミュージアムなど併設施設も充実。浜名湖パルパルには約25種類のアトラクションがあり、小さな子供でも楽しめます。遊び疲れたらホテルに戻って一休みしたり、温泉に入ったりできるのも魅力です。2軒目は食事、温泉、絶景、すべてが客室で楽しめる週刊園湯の花膳。人気温泉地熱海にあり、露天風呂付き客室が子連れに好評です。和室で畳に布団敷きなので赤ちゃんものびのび過ごせます。すべての客室から熱海湾と熱海の街並みが一望でき、日が暮れると美しい夜景が広がります。夜景を見ながら自分たちだけの露天風呂を楽しむ贅沢な時間が過ごせますよ。年に10回以上開催される熱海海上花火も客室から鑑賞できます。食事は夕食、朝食、どちらも部屋食。金目鯛の煮付けや取れたての魚介を使った和の懐石膳が味わえます。3軒目はオールインクルーシブで貸し切り風呂やアクティビティも楽しめる安田の森伊豆一碧湖。4000坪の広い敷地内に客室棟が3つあり、バリ風和洋室やテラス付きのビラスイートなどさまざまなタイプの客室が揃っています。赤ちゃんや小さな子供連れには遊具やベビー用品付きの客室がおすすめです。森の中にある5つの貸し切り風呂もオールインクルーシブ、空いていればいつでも何度でも利用できます。貸し切り風呂は館内各所にあるモニターやスマートフォンで空き状況を確認できますよ。敷地内にある20以上のアクティビティや施設もすべて追加料金不要です。屋内の遊び場も充実しているので悪天候の日でも楽しめます。さらにアルコールを含むドリンクも滞在中は飲み放題です。2023年夏にはハイハイする赤ちゃんも遊べるキッズスペース天使の森もオープン。赤ちゃんから大人までゆったりくつろげ、たっぷり遊べるホテルです。4軒目はオーシャンビューの客室露天でゆっくり過ごせる日暮里屋高原宿夢水木。和とアジアンテイストが融合したエキゾチックな雰囲気の館内、それでいて赤ちゃん連れやマタニティ専用の宿泊プランも提供する家族連れに優しい旅館です。全客室に温泉が楽しめるオーシャンビューのお風呂付き、大きな窓やサッシを全開にすれば露天風呂気分を味わうことができ、窓を閉めれば寒い時期や悪天候の日でも楽しめます。食事は伊豆で採れた金目鯛などの地魚や野菜をふんだんに使用した懐石料理を食べられます。夕食、朝食、どちらも完全個室のお食事どころかプラス料金で部屋食も選択できます。また敷地内に屋根付きのバーベキュー施設もあり、5月から9月の間は炭焼きバーベキューディナーを楽しめる宿泊プランも登場。黒毛和牛やアワビなど高級食材をアウトドア気分で気軽に味わえるので家族連れにも好評です。
5軒目は1日5組限定のアットホームで料理が自慢のペンション、にぎやか地魚&貸し切り露店カントリーインギャレー。ほのかにアロマオイルの香りが漂う明るい館内、客室はベッドと畳の和洋室で靴を脱いでくつろげます。お風呂は内湯と洗い場付きの貸し切り露天風呂、大人4人でも入れる広々とした浴槽で24時間入浴 OK なのも便利です。食事はオーナーが直接仕入れた朝どれの地魚をたっぷり使ったフルコース料理、魚の燻製カルパッチョやマアジの香草焼きなど南ヨーロッパ風の本格料理が味わえます。お子様ディナーは子供が喜ぶこと間違いなし、かぼちゃスープや手作りハンバーグなど子供が好きなメニューが揃っていますよ。チェックアウトが11時と少し遅めなのも嬉しいポイントです。6軒目は海の絶景を眺めながら24時間ラウンジサービスでくつろげる稲取銀水荘。東伊豆の稲取温泉に位置する高級感のある温泉旅館です。全室オーシャンビューの客室からは目の前に相模灘を見渡すことができます。露天風呂付き客室も豊富に揃い、小さな子供連れにおすすめです。大浴場の露天風呂は開放感抜群、露天風呂からも海を一望できます。ラウンジ波の向こうでは時間帯に合わせたドリンクやスイーツなどが24時間提供されます。波の向こうの利用料は宿泊料金に含まれており、宿泊者は滞在中何度でも利用できます。また夏季限定の屋外プールは子連れに好評です。例年7月中旬から9月上旬頃までオープンしますよ。旅館の近くには海水プールや海水浴場もあるので、海を楽しみたい家族にもおすすめです。7軒目は飛騨高山の町の趣とおもてなしに心温まる本陣平野屋別館。小さな子供連れやグループ旅行でもくつろげるアットホームな雰囲気の旅館です。赤ちゃんや乳幼児連れ専用の宿泊プランもあり、バウンサーやおむつバケツなどの貸し出しグッズも豊富に揃っています。飛騨の民芸品サルボボの赤ちゃん用コスチュームは無料でレンタルできるので記念撮影にもぴったりです。温泉の大浴場は3カ所あり、そのうち2つは小学生以下の子供も一緒に入れます。お風呂にもベビーソープやバスチェアなどが用意されています。客室はくつろげる和室、清流を望む川側と街並みが見渡せる町側の2つの景観から選べます。食事は赤ちゃん歓迎プランなら夕食は客室で、朝食も個室の食事処で食べられます。子供用の食事もあるので相談してみてくださいね。8軒目は山里の自然の中でさまざまなアウトドア体験ができる岩裾山川星の温泉宿。春は山菜採り、夏はマス釣りや昆虫採集、秋は松茸狩りや栗拾いと季節を感じるアクティビティが充実しています。冬は焼きマシュマロ付き宿泊プランでキャンプ気分を味わったりもできますよ。温泉は自家源泉を使用したラジウム温泉、露天風呂を備えた大浴場もありますが、子連れには貸し切り風呂が便利です。貸し切り風呂は現地で先着順に予約できるので早めの到着がおすすめです。また2024年1月にはファミリーグループ向けの客室をリニューアルしました。2段ベッドもあり、大人6名まで宿泊できるので3世帯や友達家族との旅行も楽しくなりそうです。9軒目は併設のテーマパークやプールでたっぷり遊べる鈴鹿サーキットホテル。モビリティのテーマパーク鈴鹿サーキットに隣接しています。ウエストの客室はファミリー向けで靴を脱いでゆったり過ごせるのも魅力です。子供用のアメニティも豊富で、パジャマやベビーバスなど予約して無料で使えるものもあります。食事は三重の地場食材を使った和・洋・中メニューのビュッフェ。広いスペースには
低めのブッフェ台が設置されており、子供でも取りやすいのが嬉しいポイント。併設の鈴鹿サーキットパークでは子供が楽しめるアトラクションがたくさんあり、大興奮間違いなし。2歳から乗れる乗り物も15種類あり、幅広い年齢層が遊べますよ。夏休み期間にオープンする大型プールも人気です。10軒目は海の景色と温泉に癒される、三浦島夕陽の里。南鳥羽の海を一望できる全室オーシャンビューの温泉旅館です。客室は昔ながらの純和風で、小さな子どももくつろいで過ごせます。赤ちゃんプランで予約するとおむつバケツや子ども用の椅子、80センチからあるベビー浴衣などもレンタルできて便利です。食事は伊勢志摩の新鮮な魚介類や料理長が厳選した県内産の食材などを使った季節の料理が味わえます。また別途料金で離乳食やお子様ランチなども注文可能です。夕食は部屋食なので、子連れでも気兼ねなく食事の時間を過ごせます。大浴場では敷地内に湧く2種類の源泉を使った温泉を楽しめます。貸し切り風呂も3種類あり、赤ちゃんプランで予約すると1回40分無料で利用できるので、宿に問い合わせてみてください。11軒目はまるで海外旅行に来たかのような気分が味わえる、志摩地中海村。その名前の通り、伊勢志摩にある地中海の町を再現した海外のような滞在型リゾート施設です。広大な敷地内はどこを切り取ってもフォトジェニック、子供や家族の素敵な記念写真がたくさん撮れます。客室も様々なタイプがあり、窓から阿吾湾を見渡せたり、地中海村の景観が楽しめたり、非日常が味わえます。また敷地内で楽しめるアクティビティが豊富なのも子連れに嬉しいポイント。クルージングや釣り、クラフト体験や夏限定のプールまでたっぷり遊べます。レストランやカフェ、エステに温泉も揃っており、大人も楽しめますよ。12軒目は木のぬくもりあふれる本格ログハウスで過ごす、フィオーレ島。伊勢志摩の阿吾湾を望む高台にログハウスのコテージが立ち並んでいます。一室大人6名まで泊まれる客室もあり、大人数での滞在にもおすすめです。それぞれにキッチンなどもついているので、広々と快適に過ごせますよ。夕食付きのプランならバーベキューも楽しめます。各部屋個別のバーベキュースペースがあり、プライベート感満載です。子供連れには夏季限定のプールも人気、浅いところもあるので小さな子供でも遊べます。隣接するカフェのドリンクや軽食をプールサイドに持ち込めば、リゾート気分が味わえますよ。13軒目は部屋食と6つの貸し切り風呂で気兼ねなく過ごせる、湯野山温泉旅館寿亭。明治時代から110年以上続く老舗の温泉旅館です。広い庭園や国の登録有形文化財水雲閣もあり、敷地内の散策も楽しめます。全室畳の和室で布団敷きなので、赤ちゃんや小さな子供もくつろげる客室です。夕食は部屋食で、お子様ランチも注文できますよ。お風呂は大浴場の他に貸し切り風呂が6つあります。通常は別途料金が必要ですが、赤ちゃんお子様歓迎プランなら貸し切り風呂が1回1時間付き、ベビーバスなど便利なグッズの貸し出しもあります。グッズは数に限りがあるものもありますので、早めに確認してみてくださいね。14軒目は駅地下で愛知県内の観光拠点としても便利、ベッセルホテルカンパーナ名古屋。名古屋駅にもほど近く、18歳以下は添い寝無料という点も子連れに嬉しいホテルです。またレゴランドジャパンリゾートオフィシャルパートナーホテルなので、パークチケット付きのお得なプランや混雑時の入場保証などの特典が受けられます。客室はツインやトリプルなど
大人数でも利用できるタイプが揃っています。洋室でありながら靴を脱いで過ごせるので自宅のようにくつろげます。ベッドの品質にもこだわっており、観光で疲れた体をゆっくり休められますよ。そして広い大浴場があるのも特徴。脱衣所にはタオルやアメニティが豊富に揃い、数量限定でベビーバスなどの貸し出しも行っています。もちろん客室にユニットバスも完備です。15軒目は高層階から名古屋の街並みが一望できる名古屋プリンスホテルスカイタワー。名古屋駅から一駅の笹島ライブ駅に直結する高層ビルグローバルゲート内にあります。全客室32階、地上140メートル以上に位置し、圧倒的な高層階からの眺めが魅力です。ミキハウス子育て総研のウェルカムベビーのお宿にも認定されており、1日1室限定の専用プランで予約すると、客室におもちゃや便利なグッズなどを用意してもらえます。ポットや冷蔵庫などがあるコーナーにはベビーガードの設置も依頼できます。客室の大きな窓から見えるトレインビューも子連れに好評。まるで鉄道ジオラマのような眺めが楽しめます。またこちらもレゴランドジャパンリゾートオフィシャルパートナーホテルとしてさまざまな特典が受けられますよ。以上15の施設を紹介いたしました。遊園地やテーマパークが併設するリゾートホテルや、大人も子どももゆったりくつろげる本格的な温泉旅館など、気になった施設の最新情報は概要欄をご確認ください。じゃらんではお出かけしたくなるさまざまな情報を発信しています。そちらもぜひご覧ください。